ザ・バックホーン結成25周年おめでとうございます。どうも、ストレイテナーです。どうも。いやー、うん、ね、だいぶ長い付き合いで打ち解けましたね。そうね、うん、なんか20周年の時にはね、あの足止まったスリーマンツアーとかあったし、はい、あ、え、5年前もう、あ、まあ、4年前か、うん、これは4年前だから、あのこの我々もね、25周年なんで、はい、あのこれが終わったらまたスリーマンツアーやろうっていう話が、いいですね、なってますけど、うん、はい、ゆっくりなってもスリーマンツアーやってもいいし、もう会わなくてもいいどっちもいい、どっちかでもいい、まあ、それも繋がってるからね、うん、別になんか会わなくても、ね、確かに、うん、最後のさよならにやったことも、なんとも思わなくてだから来世で会おうみたいな、そうだ、確かに、富山でストレイテナーのツアーのサポートで、サポートというかゲストで、うん、バックホーン出てもらったときに、うん、打ち上げがひどかったね。そうそう、一軒目はね、バックホーンのメンバーに一人ずつね、あだ名をつけて、あだ名をつけて、一、まあ、つだけ言えるのは、甲州が怪力っていう、そうですね、そうですね、そういう、他3名は決して言えないようなんですけど、まあ、最終的になんか、ね、よくわかんない終わり方したんで、打ち上げ。そうそうそう、カオス打ち上げたりしてます。二度とごめんだなって感じですね。大打ち上げたそうですね。そうで、ストレイテナーの一人ずつかな、お選ぶザ・バックボーンの推しの一曲、はいはい、ということで、はい、何ですか。増加が笑う。おぉ、いいよね。ゾウカが笑う、結構悪いよね。ゾウカが笑う、アシュートマンチクル爆音っぽいタイトルだから勘違いしちゃった勘違いしてた、うん、爆音かと思って、なんかね、英雄が描きそうじゃん。確かに確かに確かに、英雄が描きそうなタイトルだから氷の微笑的な感じあるもんね。ダチって、チームストーンみたいな。そうそうそう。羊たちのチームを置くとか。ああ、そういいですね。そうね。どうですか、どうですか。僕ですか。僕はもう、バックホーンといえば、サニーっていうね、インディーズの曲の名曲があるんですよ。まだ知り合う前に。知り合う前に。どうですか、オジェ。俺はバックホーンといえば、ないかな。わあ、ないんかい。本当は罠が好きです。ああ、じゃあ俺も。じゃあ俺もいる。まあ俺も罠が好きだ。ね。ということの結果だと。僕は悪人っていう曲がね、あの一緒にだからツアー回ってた頃の曲ですごくなんか印象に残ってて。気持ちの悪いコード感が、うん、これぞなのか、独特のね、バッフォーのね、コードがありますよね。日本の妖怪みたいな感じだよね。そうそうそう、絵的に言ってたブラックホール独自なステージ、ブラックホールバースで違う、まさしくその独特なフェイスもあるじゃないですか。ね、じゃあ私ですか。はい、完全にこれはもうホワイトブルーですから。ああ、完全に完全にね、はい、もうその岡部に甲州のあなんか妖艶なステージング、うん、ホワイトブルーのもう衝撃、手だけでそうだよ、でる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 みたいな、手だけで表せるステージステージでるの時はこうエメラルドの頃はちょっとな、森田に足かけて止まっちゃうね。後ろ足かけちゃった。後ろ足かけちゃった。森田の前になっちゃった。その手だとね。そう。なんか衝撃的な。いい思い出がありますけど。好きってことね。はい、大好きだよ。ということでね、我々とも、あ、まあ、これから同期として、うん、仲良くしてやってください。以上、ストレイテナーでした。ありがとうございました。